なんとかこっちからなんて起こしちゃったの。朝鮮と日本の芸術創作作品を展示発表できる場所、広場があることはどんなに幸せなことでしょう。このような歴史を踏まえながら、先輩の諸先生方の意思を継いで日朝の国交正常化に向かって友好展の日を絶やすことなくさらに輝き続けていけるように頑張っていきたいと思っております。50年経てば20歳で、関与しましても、もう70ですね。若返りを図りつつですね、この伝統を伝えていくようにしたいと思います。本当に厳しい中ですけれども、友好展を日本でここしかない日朝友好展を掲げまして、そして発展させるために魅力ですけれども、実行委員の皆さんと共に対策をできる頑張りたいと思います。もちろん若いんですけども、そういう充実さが出てきたんで、いい写真家になるんじゃないかと。ここ何年は子どもたちの作品を持って参加させていただいてます。ここ何年間ずっと拝見してて、ちょっと2人で頑張って今度学生と一緒に作品に出品しようと思ってます。よろしくお願いします。まあ、何ともこれからも我々手を携わって平和のため、親善のため、日朝友好を発展させていきたいと思います。こういう昨今の厳しい情勢下で、県知事、市長から日朝友好展にこういうメッセージが送られてくるっていうのは、本当に半世紀にわたる日朝文化のこういう歩みを続けてきたことに対する評価だと思いますよ。だからそういう自負を持ってこれからも頑張ってほしいと思います。で、来年はもっと質のいい作品を出して、作品を参加することが友好展の輪を広げていく場所です。よろしくお願いします。